今日はファイナルファンタジー15なんですけど、皆さんのお宅にはペットちゃんはいますでしょうか。今ね、ノクト君がね、ここ実家に帰ろうかみたいな、10年ぶりに実家に帰ろうみたいな、後ろにあるこれですね、これ実家なんですけど、で実家に帰ろうと思ってるんですけど、ちょっと10年ぶりだもので、なんかね、ペットが番犬がね、なんかいついちゃったみたいで、実家に番犬が今いる、これですねワイルド番犬がいるんですけど、こいつ倒さないと実家に入れてくれないっていう、ちょっと今そういう状況にあるんですね。でこのワイルド番犬を、まあ、倒すんですけど、もうなんせ番犬のくせに、ちょっとご主人、この家の主人はこれノクト君なんですけど、ちょっと忘れちゃったというか、もうご存知ないみたいな、10年ぶりにご帰宅するからちょっと主人のことを知らないみたい でちょっとこれ一回見てくださいね。イベントが入ります。こいつが番犬、気をつけろ、今までのやつとは違う。番犬がね、ちょっと強すぎてね、余裕なんだけどね。お、来た来た来た、将軍。そう、ここで、そう、ここで将軍が、そうなんですよ、将軍が来てくれるっていう演出が入るわけ。シャーゲン、やっついだろ今の。はい、っていうね、演出が、コルの演出が入って、で番犬を途中からね、手助け、番犬の懲らしめを手助けしてくれるっていう演出が入るんですけど、なんかあれじゃん、いや最初から来てほしいやんってなるで今回は最初から来てくれるのかっていうのをやりたいと思います。でそれで、チーズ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 、これね、今回の手助けシーンはコル将軍のクエストをやったからコルが手助けしてくれるわけで、で途中からしか来てくれないんですね。で唯一コル将軍が最初から持ってこれるんじゃないかっていう、そういうちょっと状況が1回だけあるんで、ちょっとそこまでいきますね。いたいた、いました。この方ですね、コル将軍。まあ、この方もですね、まあインソムニアの、まあ、将軍という、とってもインソムニアを守るとてもすごい将軍で、まあ、ノクトが小さい頃からね、関わりがある、まあ、ファミリーみたいな感じですね。なのでね、ちょっとさっきのケロベロスね、まあ、4人でも全然楽勝なんですけど、もう1人ちょ追加してほしいなみたいな、もう1人ちょっと実家に帰る手伝いしてくんないかなみたいな感じで、でちょっとね、今ここまでコル将軍連れてったらなんかやってくれんじゃないか説みたいな。それをやっていきましょう。
これね、このクエストやっちゃうとコル将軍さ秘密基地にこもっちゃうから、こうやって自由にさ動かせなくなっちゃうのね。もうほんとかたくなにその場を動かんみたいなコル将軍になるから、このコル将軍を動かせるって時期はマジでここしかなくて、クエストあえてやらずにコルを動かすみたいな。よし降りた。上に上がろうとせんといて。さあこっからどうする。こっちから行った方がいいね。こっちから行こうか。コル将軍って避けるね。嫌いなのかな、王子のこと。実は嫌いなのかな。10年も寝てやがってみたいな、それあるかもな。ごめんな待たせて。おいいね、この兵いいよ。いいね、コルの前でジャンプするとさ嫌がるからさ避けてくれるね。ヒュイって避けてくれる。なんかあれだね、無理に押さなくてもちょっと周りをうろうろしてるといい感じに歩いてくれるね、コル将軍。いや、嫌なんだなこれは王子のこと嫌いだな。一定距離近づくとすげえ避けてくもん。よし、これ利用してこう。あんまごちゃごちゃしない方がいいな。ちょっとコツつかんできたな、その手。来るだみたいな嫌われてんな。いいよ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 。ちょ、やっとコツつかんできたね。嘘でしょ。いやマジで。は？は？はい？おいコル将軍。おいまさか戻ってんのか。おいコル将軍。おいおめえまさかいるのか。いる。いや諦めないぞ。やるぞ私は。いやいや実家目の前だったじゃん。何10日目の前になんか消えるのは？一緒に帰ろうよ。もうコルンチじゃないけどあれは。なんか今回のコル将軍全然嫌がらんくない？さっきすごいノクトのことさシュンってかわしたりしたのにね。いやあれがいいんだけど、嫌がってくれた方がいいんだが。
コル将軍あれ一緒に戦ってくれんかな、あそこにおるさ交差点とこにさモンスターがさ復活しとる死骸なんだけど、なんかみんなあれだね、警戒態勢に入っとるねモンスターが近いから警戒態勢に入っとる。そう行くんだコル将軍も、王に王だけ戦わせるなんてダメだぞ。やべやべやべ、範囲に入っちゃった。油断はコルケコルコル将軍、あコル将軍、あコル将軍やるやん。待ってコル将軍戦ってくれんの、あ行った行った行った知らんかった、マジかコル戦ってくれんやん、知らんかった、えらっ。え、あ、だけど正直ぬるい、え、コル来いや、コル大丈夫、見えない余計配慮かな、ほら、コル、戦ってコル、行けコルのパラメータは出てないな、そしてコルの必殺技もゲージも出ないね、めっちゃ頑張ってくれてるコル将軍、あこの調子でこっちに来てコル将軍、こっちだよ、ついでにこっちに、こっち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 、コル将軍いる？いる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 、よかったよかった、こっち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 だよ、こっちに来て皆さん、あれコル将軍は、あれは？は？あいつマジかよ。すぐ終わらせるぞ。マジかよ。え、コル将軍どこ？え、え？え、コル将軍おらんのやけど。行くぞ！ナイスグラディオ！ナイスグラディオじゃねえんだよ。え、あの一匹いるからみんな戦ってや、なんかバグっとんの、え友達、すぐ終わらせるぞ、僕たちと言う友達じゃなかったはぁ、あ、コル将軍もう少し早めに終わらせたかった、コル将軍マジか、いや戦ってくれるってことは分かったけど、はぁ、あ、はぁ、あ、お前はあれだな、一定距離離れられない習性なんだな、マジかよ、いやでもなんか戦ってくれるんかいコル老けたなコル見られるの恥ずかしいかコル、マジか、もう一体のコルに会いに行こう、あ、これ剣持ってんじゃん戦闘範囲だから剣持ったない、え、いつまで剣持つのこれ、あ、消えた、あ、このコルはノクトを嫌がるコルだね、ちょっと動きやすいかもしれん、コルどこ行ったの、さっさと、コル行った、コル行った痛いんやけど、コル早く下行ってくれねえノクト君が死んじゃうわあ、コル行った、コル行った、コル行きました、コル行きました、さあ行くんだコル、コルこっちだよコル、痛いよ王様が大変、なんでコル上がってんだよなんで上がってんだおいコル、ちょっとノクトが、コル将軍上がっ、下がってくんないかなコル将軍、そうよそうそうそう、いいよいいよ、砕くっつっとる、いいねいいねいいねコル将軍、いいよいい働きですね、
これ爆発しない？あ、痛いな、これ。何それ、どないな動き？え、これどないな動き？何それ。これ大丈夫？これヘトヘトやん。え、これ待って、あ、ちょっと正気に戻った、よかった。コルヘトヘトやんけみたいな。よし、じゃあこのコルで城行こうかな。どう行くのがベストだ、こっからだと。眩しくねえだろそんなに。めちゃくちゃ眩しがってるし、嫌がってるし。将軍全然警戒態勢にならないね。もう3人すごい警戒態勢じゃん。一番近いコルショック全然もう見て見ぬふり。近いよ、もうだいぶあれだよ、戦闘領域に入ってきたんじゃないの。もうすぐかな。あいつ結構戦闘領域広いんだよね。だからもうじきやと思うんだけどね。もう絶対あの敵も気づいとるやん。あ、来た来た来た、戦闘領域。油断はするな。待って、コル将軍マジで戦闘態勢にならないんですけど。本当にやる気ないか今回コル将軍は。それぞれ役割は分かってる。ちゃんと剣はもちろん。ちょっとコル機嫌ように、私めっちゃ見るわコルのこと。みんなは勝手に考えておいてください。え、これ戦う気なくない？これまだ剣全然抜かないの。あ、これはこれはこれはちょっとこれが見えない。くっそー、いやこれ先に。あ、いいね、これ戦ってるね。いいよ、いるーコル。やるじゃん、やるじゃんコル。行こうぜ。ああ、ここを曲がるぞコル将軍。ここをね、ここをまっすぐ行くんだぞ。コルとここまでお散歩したことないわ私。コルってあんまりね、メインストーリーにもね、なんかそんなに入ってこないんだよね。かなり重要な人物なんだけどさ、たまにしか会わないしね。もうコルもっと活躍してほしいわ。もうこのように活躍させるわ無理やり。やば、え、マジ城超近くなったんやけど。いいよいいよ、調子いいよ調子いいよ。ここだな、ここのラインだな。さっきもここだったもん。うわあ、自販機でも見よう。あー、
コルがおらんのやけど。ええ何幻だったの。コルと戦った思い出が一枚もないんだが。嘘だろ、何撮ってたんだよお前。お前コル将軍、コル将軍おったやん。何、我々が見てたのあれか、一緒に戦ったのあれかな、幻かな。